君、何か見つかったのか？あの石碑は、もしや、あれがそうなのか？この石碑には、刹那の歌の内容が書かれている。これで僕は刹那の歌を覚えられるぞ。何が起こった？我が名はシーカの守り手、歌を見守り歌を育む者なり。王家に伝わりしシーカを求める者はその力を我に示さねばならぬ。こんな番人がいるとは。ここが正念場だ。共に戦い勝利を得よう。キャスラ、下がっててくれ。我の相手をするのはお主らか。ならばその力存分に示すがよい。見守り育む者なり。勝利を手に、いざクイーンアブハート。はあ。
王家の血を引きし者よ。そしてその志を受けた勇気ある者よ。その力を認めよう。願わくばお主が真にシーカを継ぎし者となることを我は望む。さすがだな。君がいてくれて本当に助かった。シーカの守り手よ。僕はベリナードの王子として真にシーカを継ぐ者になると約束しよう。よし、これが刹那の歌か。おお、歌が頭の中に流れ込んでくる。覚えた。これで僕は彼女を救える。彼女の元へ急ごう。君にもぜひ立ち会ってほしい。永遠の地下迷宮まで一緒に来てくれ。いよいよ彼女を助けることができる。これも全て君のおかげだな。ここはもう鍵をかける必要はない。さあ、
行こうか。待たせたな。今すぐ刹那の歌でそこから出してあげよう。ああ、よどんだ時よ、移ろいたまえ。凍りし時よ、溶け合いたまえ。時は流れ、移ろいゆくもの、誰にも止めることなどできはしない。我が祈り、聞き届けたまえ。ああ、我が祈り、叶えたまえ。さあ、永遠の水よ、消えてなくなる。なぜだ、なぜ何も起こらない。もしかしたら王家のものというだけではダメなのかもしれませんわね。つまりこの国の王になれない男のあんたじゃダメってことだよ。どういうことだキャスラン。ああ、バッカバカしい。女王相手は無理っぽかったからあんたに目をつけたのにさ。一体何を言っている。よくお聞き。この永遠の水の中にはバサグランデ様という、それはそれはお強い魔物が封じられているのさ。私はその封印を解いて差し上げ、バサグランデ様と力を合わせてこの世界を支配してやろうとしてたのさ。バカな、僕を騙していたのか。そういうこと。私はただ知っていることをさも占っているように見せかけてあんたに伝えていただけ。こんな芝居までしたってのに、ボンクラ王子のせいでとんだ無駄骨になっちまったよ。ほら、責任を取りな。お似合いのカップルだ。王子が永遠の水にとらわれれば、あの冷徹な女王だって刹那の歌を歌わないわけにはいかないだろうね。そして永遠の水の封印は解かれ、バサグランデ様と私の時代が来るんだわ。この王子一人じゃ頼りにならないから手伝いも入れろと適当に占っといたけど、あんたは思ったより役に立ったわね。最後の仕事をしてもらうわ。ほら、さっさと女王を呼んでくんのよ。私と戦うってんならやめときなよ。そりゃもう強いんだから私は。オーギス、遅かったか。よもやこんなことになっているとは。そなたはオーディスのところに出入りしていた旅の者だな。一体何があったというのだ。あ、なんとこの女占い師が王子を騙して刹那の歌を歌わせたと。愚かな、わらわの言うことを聞かぬからこうなる。すぐに王子を助けなくては。しかし刹那の歌は禁断の歌。私はベリナードの女王としてそれを歌うわけには参りません。
何を迷う、ディオーレ。息子一人助けられずして何が女王か。あなた、これまで心を凍らせオーディスに辛く当たってきたのは何のためだ。古き習わしを破りオーディスを次の王にするとお前は誓ったのだろう。あなたの言う通りです。オーディスを助けるためわらわは刹那の歌を歌いましょう。私は何を。永遠の水がなくなってるじゃないのさ。バサグランデ様、今お迎えに参ります。刹那の歌を僕のために歌ってくれるなんて。君、大丈夫か？なんということを。このままではこの地が滅びる。この地が滅びる。永遠の水の奥にはかつて暴君と呼ばれこの地を滅ぼさんとした魔物バサグランデが封じられている。この娘はバサグランデを封じるために選ばれた封印の巫女なのだ。それがこの地を禁断の地とした理由だ。まさかそんなことが。キャスランの言ったことは本当なのか。二人とも、その話は後だ。今はバサグランデを何とかしなければ。わらわが責任を取る。その娘に代わって封印の巫女となり今一度バサグランデを封じるのだ。私の名はセイリア。あなたが今の女王なのですね。封印の巫女として永遠の水に囚われる覚悟も終わりなのですか。ベリナード女王の誇りにかけて長きにわたりこの地を守り続けたあなたの犠牲を無駄にせぬと誓おう。わらわはベリナード城へ戻る。急ぎ封印の儀式の用意をしなくては。私はバサグランデのところへ行きます。封印の巫女の役目は終わっていません。腕の立つ方とお見受けしました。あなたの力を貸してください。僕のせいだ。そうだ、僕のせいで母上がバサグランデを何とかしなくては。勝利を目指す。
君の力を貸してくれ。 過ごせるだろう。 鉄の意志がここにあるなら決して動かぬ山となろう。覚悟はいい？
頼む。逃げ足の速いやつだ。いずれ木を見て捕らえてやる。ありがとう。君のおかげでバサグランデは倒れた。もう封印の巫女は必要ない。母上もセイリアも救われたんだ。こたびのこと、わらわは何と礼を述べればよいのか。だがひとまずは城へ帰ろう。もはやここに用はなくなった。セイリア殿、そなたも城へ。話したいことが山ほどあろう。どうやら私の役目も終わったようです。これから私が何をすべきか分かりませんが、今はあなたと共に参りましょう。城へ来てくれるか。君の願いを果たさなくてはならないからな。待っていたぞ、こち。そなたには大変世話になった。
この国の女王として礼を言う。もしこの者がいなかったらどうなっていたのか、お前は分かっているのか。はい。こたびのこと、すべてお前の独りよがりな行動が招いたことだ。王家の言い伝えに背いてな。言葉もありません。ですが、僕には彼女を、セイリアを見捨てることができなかったのです。セイリア殿は封印の巫女となることを自ら受け入れたのだ。お前にそれを否定する権利はない。私はこの国に住む多くのウェディの民を救うために封印の巫女となりました。しかし王子はたった一人、私を救うためだけに刹那の歌を歌ってくださいました。そして女王、あなたがしたこともそれと同じことです。そうだ、わらわも同罪だ。息子の命と引き換えに多くの民の命を危険にさらすことを意図はなかったのだ。あなた方を責めることは誰にもできはしないでしょう。自分の命よりも大切な誰かを助けたいと願う気持ち、私の思いとあなた方の思いはどちらも等しいものなのですから。その言葉、救われる思いだ。この国は大きな危機から逃れました。ですが王家の者の役目が終わったわけではありません。王は国を治め、それを子が継いでいく。そうやって永遠にこの国をより良い道へと導いていく責務があるのです。それならば案じることはない。我が王家にはこのオーリスがいる。母上、永遠の水の中で聞いた父上の言葉より僕は母上の心を知りました。それを知らず勝手なことばかりしていた僕をどうかお許しください。僕はこの国の王になります。ですからこれからも僕を鍛えてください。どんな困難にも決して負けないように。よく言った、オーリス。ならばこれからも厳しくいくとしよう。はい。ありがとう。君には本当に感謝している。母上、バサグランデを倒した勇士に我が国のキーエンブレムを授与することを王子として進言します。よかろう、こちらに。バサグランデ討伐の退任を果たしたそなたにベリナード女王より銀のキーエンブレムを授けるもの。世話になった。己の未熟から君の力を正しく導けなかったことに恥じ入るばかりだ。僕からの礼として城下町にあるベリナード城駅を使えるように手配をしておいた。君の旅に役立つといいんだが、ただの王子の僕にはこんなことしかできなくて申し訳ない。だが僕は必ず王になってみせる。だから君も自分の目的を果たすため頑張って旅を続けてくれ。Thank you.
の者よ、良いところに出てきたな。しばし待たれよ。今から女王ディオーレ様が恵みの歌をお歌いになられるところだ。旅の記念にぜひ聞いていくがよい。今日の恵みの歌はとっても優しい感じだったわね。オーディス王子様もにこやかに笑っておられたし、王家の方々に何かいいことでもあったのかしら。あ、そうよ、そうだわ。女王様の隣にいた若い女の人、もしかしてあれかも、王子様の恋人なのかも。ということは、あの女の人が次の女王候補。